選ぶのが好きなアメリカ人、選ぶのが苦手な日本人、精神科医樺沢紫苑の樺ちゃんです。今日はですね、アメリカニューヨークからですね、このベーグル屋さん、このビッカベーグルというところで、今ちょっとベーグルを食べながらですね、動画を撮ってるんですけど、まあ、ベーグルっていうのはまあユダヤ人の、パンですね。結構硬い歯ごたえのあるパンです。でこれを今まあオーダーしたんですけど、まあ、オーダーするの結構大変なんですよ。なぜならベーグルだけで20種類ぐらい種類がありまして、さらにクリームチーズっていうのをまあ塗って食べるのがポピュラーなんですけど、クリームチーズの種類だけでもまあ15種類ぐらいあるということで、さらにそこに何を挟むのかっていうことでまた違ってくるということですね。ですからまあパンの種類を選んで、そこにどんなクリームチーズを挟んで、どんな何を挟むのかっていうね、そういったことを選ぶだけで結構大変なんですね。だけど、私なんかちょっと選びきれないから、ちょっと列から外れたところでちょっとですね、メニューを見ながらしばらく考えて注文するんですが、アメリカ人の方は皆さん瞬時にですね、これとこれで、このなんとかベーグルのなんとかクリームチーズでなんとかなんとかのサンドイッチっていうことをですね、瞬時にオーダーしていくの、すごいなというふうに思ったりするんですよ。アメリカ人っていうのはこういうふうにセレクションするっていう、自分で選ぶというのはチョイスするということですね。とても好きです。好きというか、まあだからこういうスタイルっていうのがとても好きですね。つまり自分らしさとか、オンリーワン、オンリーワンが好きなんですね。これは自分のだけのオリジナルだよみたいな、そういうのがとても好きです。日本でもまあ例えばサブウェイのサンドイッチとかでね、いろいろパンを選んだりっていう、ことができるシステムっていうのはだいぶ入ってきてますけど、アメリカの方に行くとですね、ものその選択の種類とかが幅がですね、もっと大きくなっているんですね。10種類、20種類の中で選ぶとかですね、逆にそういったところからたくさん選べるってことが一つの、まあ、アメリカ人にとっての価値というかですね、自分にとってのオンリーワンを作れるっていうことはとても重要視します。一方日本人はどうかっていうとですね、まあ、たくさん種類があると選べなくなると。でよく見かける風景が、まあ、私なんかも外食ランチよくするんですけど、本日の日替わり定食とかですね、本日のおすすめ、そういったものをですね、座るや否やですね、注文する人が多いです。まあ、日替わり定食で、その日替わり定食が何かも聞かないでですね、日替わり定食を、注文する人が多いですね。まあ、つまり、まあ、なんていうか、あまり選ばないで、まあ、何かお任せというかですね、みんなと同じものを、まあ、あるいはそこの店の人気メニューとかを頼んでおけば、まあ、安心だよっていうのが、まあ、日本人的な発想。みんなと同じものを注文したいというのが日本人的な発想。アメリカ人的には、みんなと違うものを注文しないと楽しくない、みんなと同じものでは全然、自分は違うんだっていうですね、まあ、そういったところに自分の個性を表現しているとか、自分らしさの表現ということもあると思うんですけど、そこの国民性っていうのは実はいろいろそういうビジネスとか、経済とかにも大きな影響っていうのを及ぼしてくると思うんですよね。基本的に日本人っていうのはだからみんなと同じ人並み、他の人と違うと、叩かれる、まあ、そういう文化があると思うんですが、アメリカ人っていうのは常にこういうふうにオンリーワン、他の人と違うってことが価値ですよってことを子供の頃から叩き込まれますし、自分らしさ、自分らしく生きる、自分だけ、こういうことをする、まあ、そういうふうにして育てられているわけですから、そういったものから例えばイノベーティブな発想ですね、他の人には考えつかないことを俺は考えよう、他の人が成し遂げてなかったことを自分はやるぞっていうことを、まあ、多くのアメリカ人はそういうオンリーワン発想っていうのがですね、非常に馴染んでいる、まあ、その馴染みが一つ、こういうベーグル屋さんに行ったりハンバーガー屋さんに行ってもですね、いろいろなことを選ばないとですね、注文できないという、個性、オンリーワン、こういったね、ものっていうのが、まあ、至るところでアメリカって見られるなというふうに思います。まあ、日本人はだからもう本当にみんなと同じっていう発想っていうのは、私は非常に、まあ、なんていうか、日本の経済的な、あるいはビジネス的な部分っていうのを、まあ、阻害してる要因じゃないかなと思うので、少なくとも私は日本にいても、他の人と違うことを、ずっとやり続けて、まあ、今に至って、まあ、それなりに成功しているかなとは思うんですが、まあ、そのオンリーワン思考っていうのかな、自分だけ、自分は他の人と違う、自分のオリジナルの考えやオリジナルの、アクション、そういったものを、ね、大切にする発想っていうのは私はとてもいいことじゃないかなと思うので、日本人ももっと取り入れても、楽しいんじゃないかなというふうに思います。